オリン進学塾の辻中です。どうも、代表の新宮武虎です。今日は、新高校3年生、今の高2ですね、の、春休みやるべき勉強。トップ3。これやっていきたいと思います。はい。まず、一つ目。まあ、過去問見ることですね。これ、王林ではめちゃくちゃ大事にしてますけど、まあ、一般的には結構びっくりされますよね。うん、もう、何も分かってないですよ。過去問見て大丈夫ですか？何も分かってなくてもいいから過去問見てくださいっていうことなんですよ。それなんでですか？なんでかっていうと、どういう問題が出るかどうかっていうのをまず意識してほしいんですよね。例えば、共通テストの英語を読むだけでも、こんなに長いんだとか、慶応の日本史で返してみると、こんなにマニアックなことやらなきゃいけないんだとか、早慶の英語見て、あれ思ったほど文法問題出てないなとか、小学部見たら会話問題できなきゃいけないんだとか、まず何できなきゃいけないかってことを把握するだけでも全然違いますよね。確かに。でも共通テストの英数国ぐらいだったら実際に解いてみても良さそうっすよね。解いてみてもいいですね。まあ、ただ今の数学とか結構難しいですけどね。確かに。一回経験してみるのもいいし、例えば大学の過去問であれば分かんなくていいから、あ、こういう分野が出るんだとか、こういう難易度が出るんだなっていうのをなんとなくでもいいから見ることによって、今後の勉強の指針が立ちやすいというか、細かい文法とか、早稲田の小学部狙いだったらたくさんやってもしょうがないなとか、会話問題とかだったらやばいなとか、うん、そういうの分かりますし、東大だったらやっぱりリスニングって超大事だなとか、うん、そういうことよく分かると思うんで、まあ、そういうことをまず触れてみるってことが大事ですね。僕受験生の時に同じこと言われて過去問も見てたんですけど、ちょっとなんかよく分からない分野もあったりしたんですね、うんうん、教科によっては。でもそういう時に良かったのは、実際に東大に合格した人とかに話を聞けたりすると、なんかこの問題こうだ頑張っといた方がいいよとかってアドバイスもらえるじゃないですか。あ、そうだね。それとかも結構もしできたら有意義な情報になるかなっていうふうには思います。そうですね、まあ、できる人にフィードバックもらうっていうのもいいことですね。2つ目、当然皆さん英数はやると思うんですよ。ただ理科社会を始めないと意外と間に合わないよってことですね。今までは英数を極めようってのをずっと大事にしてきましたけど、理社もいよいよ出てきますね。大事にやっていかないと意外と4月から始めても終わらないぐらいの量今ありますんで、早め早めから取り組んでおきたいですし、例えば物理だったら力学だけとか、科学だったら例えば理論科学だけとか、世界史だったらどこですかね、まあ古代だけとか、まあそういうのやってみると、あ、これぐらいの分量するんだったらこれぐらい自分は勉強時間かかるからちょっと早くやんなきゃいけないなとか、そういうことも把握できたりとかするんで、まあいいかなと思いますね。確かに。なんか実感できてるのとできてないのとは全然計画の立て方も違ってきますもんね。ああ、そうですね。1週間で終わる人と思ったらこれ1ヶ月かかるやんとかあったら大変なことになりますからね、本当に。それを夏休みに気づいたのでは遅いと。春に気づくためにもやっとかなきゃいけないですね。そう。そして3つ目です。どこか1日だけでもいいんで、10時間やる日を作ってみてほしいんですよ。お、それはどういうことですか？まあ受験生になるにおいてやっぱり勉強習慣って超大事だと思うんですよね。うん、まあ当たり前なんですけど、でもなんだかんだ高2までって、まあ気合入ってる人は別ですけど、めっちゃ頑張っても6時間ぐらいになっちゃったとかっていうケースもあるくないですか？あ、それは世の普通でしょうね。うん、なので、まあそういう方もいるとは思うんですよ。でもやっぱ受験生になったらやっぱ10時間とかっていうぐらいはやってほしいところはある。なのでどっか1日突破してみてほしいんですよ。意外とわかります。あ、10時間めっちゃ辛いけど無理ではないなってことが。その1回経験しておけばゴールデンウィークとか夏休み部活が終わった後とかも勉強時がいっぱい出てきますけど、ちゃんと有意義に使えるようになるんで、勉強体力をつけるためにもまずは1回10時間を経験してみてほしいですね。まあ補足しますと、結構名門校の子とかだと高2とかでも8時間とか勉強してる子いたりとかするんで、早めにその勉強習慣に追いつきたいっていうところもありますね。うん、まあっていう以上3つを挙げてまいりましたけど、まあとにかく新高校3年生になるタイミングの春休み、ここめちゃくちゃ重要で、この次の長期休みって言ったらもう夏休みで、うん、まあ俗に言う受験の天王山ですよね。そうですね。それになっちゃうので、その前段階でまとまった勉強時間が取れるラストのチャンスでもあったりするんです。まあ、まだ部活も終わってなくて忙しいよって人もいるかもしれないですけど、まあ、受験生になるっていうところで一個ちょっと、まあ、切り替えのタイミングとして全力で勉強時間作って挑んでもらえたらなっていうふうに思ってます。いいスタートダッシュが切れるように応援してますんで、ぜひ皆さんやってみてください。ドーン。